そして最後に14番、栗のガウディ。14頭体制完了、半球杯です。スタートしました。おっと、ごめんなさい。空振っちゃった。10番のダイヤトニックが先頭に行きます。2番手は2番のグルー 200m 通過します。ここで抜け出したのは10番のダイヤトニック。2番手トラベスラが接近してくる。さらに追い込みは3番のリレンショーシップが3番手取っています。さあ10番のダイヤトニック、1番トラベスラ、ダイヤトニック先頭ゴールイン。当たりが見れる競馬実況チャンネル。